はい、皆さんおはようございます。スキンヘッドに色眼鏡、海坊主26です。チャンネル登録700人突破プレゼント企画、ご応募皆様ありがとうございました。残念なお知らせを申し上げます。ワイヤレスチャイム、あと、レーザーガン、パンダのデジカメ、当たった方、ご連絡がございませんでした。多分申し込みはしたけども当たらへんやろうっていうところで、結果を見てくれてないのではないかなというふうに思います。非常に残念ですが、告知させていただいた通り、3日以内に連絡がなかったので発送は見送りとさせていただきます。申し訳ございません。次回のチャンネル登録、何人かわからんけど突破プレゼント企画のところに、持ち越しもしくはですね、違う企画で、プレゼントしたいと思いますので、また、ご期待ということでよろしくお願いします。その他の方はね、昨日すでにね発送させていただいておりますので、到着までお待ちください。あとですね、本日の動画の内容ですが、私のですね愛車のアリストですね、走行中に後ろの方からガタガタイオンがものすごく聞こえます。何やろうなというふうなね、ところでですね、イオンの原因を調べるのとともにですね、修理していきたいなと思います。今日はねアリストのね、イオン修理、していこうと思いますので、最終最後までお付き合いのほどお願いしたいと思います。それではよろしくお願いいたします。